Bukod sa baluarte ni Naoya Inoue, madalas ginaganap ang kaniyang mga laban ay di may tatanggi na magaling, mabilis, mautak at malakas din itong binansagang The Monster ng Japan. 5 Pinoy na ang nakalaban niya at lahat tinalo at tinumba. Kasalukuyan siyang top pound for pound ngayon, halimaw sa kanyang division, 4 Division World Champion at isa ding Unified Super Bantamweight Champion. Kasalukuyang may impresibong kartada na 25 wins, 0 loss, 22 dito via KO. 3 lang ang nakasurvive sa kanyang malahalimaw na kamao. Ang tanong, sino-sino itong mga matitibay na nakalaban ni Naoya Inoue na umabot sa desisyon? Isa na dito ang former 4 Division World Champion na si Nonito Donaire na una niyang nakalaban taong 2019 na kung saan panalo si Naoya Inoue via unanimous decision. Pangalawa ay ang Meksikano na si David Carmona taong 2016. Panalo pa din si Inoue via unanimous decision. At ang pinakaunang nagpahirap kay Inoue na umabot sa 12 rounds ang bakbakan ay noong taong 2013. Nakalaban niya ang kapwa Hapon, ang defending Japan Boxing Commission light flyweight champion noon na si Ryuichi Taguchi. May record ito na 18 wins, 1 loss, 8 via knockout. Habang 3 wins, 0 loss, 3 via knockout naman si Naoya. Isang napakatinding bakbakan ang napanood ng mga taga-Japan. Walang humpay na suntukan, walang atrasan, matira ang matibay sa bugbugan. Ating balikan ang pinakaunang boksidor na nagpahirap sa The Monster ng Japan na si Naoya Inoue kontra Japanese champion noon na si Ryuichi Taguchi. いよいよこれから運命のこの日本ライトフライ級タイトルマッチ。赤いグローブがチャンピオン田口陽一、そして青いグローブが井上尚弥です。さあ左のジャブを出しながらまず井上尚弥。さあ川島さん、青いシューズ、その青いシューズには今日の日付が入っているチャレンジャーの井上尚弥。左のジャブ、さあこれいっぱい出ていきます。さあこれまずこれクラッシュを見せようという井上尚弥、左のジャブ。さあ田口がここは距離を詰められるかどうか。思ったより多分出てきてるんで、出てきている。ちょっと硬い感じありますけど、ここは出た。さあ井上の左。八重樫さん、どちらかというとこのチャレンジャー井上尚弥は先に仕掛けていっているのが井上尚弥。リードック。川島さん、田口はもう距離を詰めて打ち合いで、ここで田口のパンチが井上を捉えました。田口ってないですけどね、先ほどいいパンチ当たりましたね。先ほどロープに追い詰めるパンチで田口が一つ井上を下げました。さあこの辺りで、さあ右のフック、強引にここはパンチで前に出ようというのがチャンピオン。なんとなく自分の中では勝つべき距離というのが分かっているのが井上尚弥です。ただその距離を潰して今は第1ラウンド、まず川島さん、かなりいいパンチを井上が立ち上がりから見せました。そうですね、やっぱり勘もいいですし、パンチ力もありますから、どんどんやっぱり攻めますので、先ほどのような軽いパンチですね、顔面に、考えにやっぱりちょっと目だけで見てしまうというところがあるので、今のパンチもそうですね。日本ライトフライ級タイトルマッチ第2ラウンドに入りました。赤字獲得23年ぶりの快挙が来た。井上さん左。もっと楽に行こうぜっていう言葉を7、8回声かけました。ちょっと赤いグローブのタッチです。今離れ際を狙っている。さあ左だ。井上の左行ってちょっと狙っていたか。そしてこの辺りがタッチが少し下がります。距離を詰めてようやくゴール。今日は1000人を超える応援団がこの井上尚弥のチャンピオンベルト奪取進化を楽しみにこのスカイアリーナそばにあると思います。さあ出てくるのが左。チャレンジャー井上の左。左フック強烈ですよね、うまいですね。左同士の戦い、それが一つのポイントと話していたチャンピオンの田口。ただチャレンジャー井上の左が出てきています。腰を痛めました。最後は左のパンチだけで当時の日本ランカー佐野を破りました。さあしかしここは最後にラッシュを見せる田口。そこもうまくかわしていった井上。チャンピオン田口、それに対してさあ左がキーという風な話もしていた。さあミノック、26歳、ようやく掴んだそのベルトを離さ
ます左抜け出てきたところでしたこの左の変えてるところにやっぱもらってますよね。迎え撃つパンチですよね、井上選手としては。この辺りというのが非常に田口にとっては厄介かもしれません。ただその後の田口はパンチを出して前にそして距離を詰めて打ち合いというのもできます。さあ辺りで井上さあペースをつかむかワンツーそしてでもよく見てますね。見てますか。まともにはさあジャンから前に左打って井上が右にさあジャンから右に次に自分のパンチだけが当たるところその距離感を大体立ち上がり1ラウンド2ラウンドで掴むと話しています。目の良さですよね。そのあたりのもう自分のその距離というのが井上は出てきたが左打ってただ左の福岡田口ここで第4ラウンドが始まりました。この悲願に向けてという青いグローブの井上尚弥そうはさせずと初防衛に臨むは絶対に下げるなよという注意が最後に与えられました。本当やっぱ隙間にいますからね。できるだけ細かく打つってことはやっぱりです。出てくるところに今ジャンプ合わせるさあそこに右に行く田口のパンチさあ第4ラウンドの話をこの田口にしていました。このラウンドの前は強気でいけそれしかないという指示を出していました。相手が人生をかけるなら僕も人生をかけた一戦なんですそう話す、後半の方が僕はチャンスになるんじゃないかと思いますね。はい思えばさあ前に出るに対してさあボディそしてボディからアッパー来ましたね、左アッさあパー。井上が前に出るアッパーを顔面ですよね。なかなか打たないパンチですよね。井上君しか打てない。一旦チャンピオンを下がらすというシーンが沖縄さんとここでパンチだがチャンピオンも日本タイトルのかかったこの一戦飛び込みには見切っていきました井上尚弥です。右のここはアッパーそれに対して右のボディを見せながら前に出ようという井上さあこの中盤からですけれども川島さん、まずチャンピオン田口はどういったところがポイントになりますか。そうすると自分のチャンスに回ってくるんですね。一方の井上はどういうところを大事になりますか。そうですね。前回佐野選手とやって左先に出ていこうというさあ左のジャブそして右というふうに話すこの井上尚弥ただ去年の5月そのあたりを考え始めている井上尚弥そして前に出る前に出るチャンピオン田口が少しこれというシーンを作れずにいます。すごく攻めたいですね。田口もね。はいただ出てくるとそこに井上のパンチが待っています。ボディだ相打ちカットで打とうという話をしていたのが田口さあ井上のパンチが続くちょっと田口からパンチが出ないか井上が前に出る田口のキックが絡みここでバイクタイトルマッチ6ラウンドに入りました。5ラウンドです。戦い方としては川島さん、はいその出入りというところで井上はアプローチをそんな感じでしょうか。そうですね。結構意識してはい接近するポイントあるんですよね。を取り入れながらこのままの戦い方でいいぞというふうに繰り出されています。手応えを感じている一方愚直なまでに前に出ようというその田口福永さん、ただやり方変えてくる。さらに上のストレート多分ね考えてね。ああいうものをですよね。はいただパンチを返す井上が前に出た目切れましたね。ちょっと田口の根元から止血を捉えフィニッシュへとつなげるか田口はただ引かない田口はいかない井上も前に出る田口も前に出るですね、田口選手。気持ちが強いですね。強いですね。を考えている井上尚弥アッパーから前に出る左のフック左のフック田口の左この左のフックを当てるためにさまざまなことをやってきた田口井上の顔を捉えました前に出る右とんでもさあ田口はただそれにも引かない第7ラウンドが始まりました次はもう世界戦だというふうに田口を送り出しました。一方の井上はこの試合勝てば世界ランク入り世界につながる戦いと話します。さあ足を止めての試合になるか左打って井上の左ただ田口が井上は強引にここは先にパンチを出す井上一発を返していく田口川島さん、演奏してからこう少
くるとやっぱり打ち返しますね。そうですね。さあここもパンチをまとめる。井上がパンチをまとめる。さあ追い詰めるか。バランスがいいですね。バランスが。前に出ているのが日本ライトフライ級タイトルマッチは8ラウンドに入り、大きなポイント差にはもしかするとなってない可能性はありますよね、この両者。そうですね。1ラウンド1ラウンドやっぱり取るとそんなにないですけど、やっぱり10対9でつけるとやっぱり井上選手ですよね。さあ左パンチをしっかり当ててプレッシャーかけてますよね。1990年初吉丈一郎以来のデビュー4戦目の日本タイトル獲得なるかという青いグローブの井上尚弥、26歳の田口と20歳の井上。すごいことですよ。デビュー4戦で日本タイトル獲得は平中明信さん、そして辰吉丈一郎さん、その2人しかいません。しかもその2人は4戦連続 KO で日本タイトルを獲得しました。井上だ。プレッシャーかけてますね。田口にロープを背負わせる。さあ井上、この田口も返す。井上のボディアッパー。青やゴールが続くこのスカイアリーナから井上が押しています。残りは30秒。ジャブ、田口はなんとか返したい。井上尚弥、アマチュアでも輝かしい成績がある。残るラウンドはあと2つ。日本ライトフライ級タイトルマッチ10回戦。左のジャブ、さあ田口が前に出てプレッシャーをかけます。福永さん、さあ今日が初防衛戦、今までで一番強い相手と話すその井上を田口は迎えています。さあここで倒しに来ようという田口、それを上回っていけるか。チャレンジャー井上、ここは田口のパンチが出る。動こうとしたんですけど、そうさせなかったですね。今田口が試合持ち込んだんですね。今これが日本チャンピオン、これが田口です。井上の上に大事になってくるポイント、どういうところでしょうか。やっぱりポイントというかやっぱり見せることですよね。はい、見せてほしい。日本タイトルを毎時圧倒して勝ったその姿に惚れました。あのボクシングの技術で、そのテクニックで観客を魅了する。前に出る井上、引かない田口、連打、井上だ。田口を追い詰めていきます。右のボディ、井上が足に出るか、井上が足に入れるか。返しますね。はい、田口もしっかり返します。ここで第9ラウンド終了。いやー、八重樫さん、このラウンドに来てのこの井上の攻めというのはどういうふうに映りました？そうですね、しっかり練習してるんで、最後までこうやって強いパンチ打てるのはさすがだと思いますね。はい、そしてそのパンチに対して、いや内山さん、はい、田口も引かないですね。そうですね、結構もうダウン食らってもいいようなパンチ何発もらってるんですけども、はい、4田口か、チャレンジャー井上か、歴史は作られるか、歴史の前にチャンピオンが立ちはだかるか、運命のファイナル。さあ倒しに行くその戦いの末にどちらがヒーローになる。あとちょっと食らってきた、田口がちょっと食らってきた。そして田口が仕掛けます。勝負になりました。さあファイナルのボディ、井上のボディ、さあニック、圧倒すると話していた井上、それを26歳田口と20歳の井上が演じています。さあ井上の前に出る、ジャブからジ
戦いはどういうふうに最終ラウンドは見ました？いやもう倒しに行ってましたね。弟分として本当に可愛がっている田口のこの10ラウンドの戦いどういうふうに映りました？いやー本当にもう熱くなりましたね。3対0。 Ako nga pala si Kenneth Dober, Philippine Youth Champion sa lumalaban sa Bantamweight Division. Shoutout nga pala sa channel ni Manoy 0.2. Like and share, subscribe. Bang!